星の塔登ってるところですね。おっと、やっぱりイベントある？屋上に通じる最上階にあたる。なるほど。ギルド方面から聞いた話。1年半前、ちょうどこの場所であの新宿のお嬢さんと支援課がやり合った。ああ、ちょうどここなんだ。へえ。もうちょっと広いイメージだったけど。こんなもんだっけね。うん、敵機体が守っていた。そうなんだよね。そうね、疲れてるディバリーちゃん。どこだったっけ？ユーシスのお父さんとやり合った時のディバリーちゃんが疲れてたんだっけ？ちょうどここの後で。ね、お疲れ様だよね。涙ぐましい努力ね。アイアンブリードさん。行こっか。おっとー、コントローラーが震えましたよ。え、魔法兵もしかして。うわー、マジ？すごいタイミングだってセーブしたね。全然回復装置とかなかったじゃん。ね、退屈しないね。本番前の最終リハーサル。そういう感じな。手強いぞ。はい。気をつけろ。オッケー。マジか。CP とか BP の準備はできてるけどみたいな。あ、待って、なんかん？レイジングアーマーで魔法兵ではないのか。早手じゃないと入らない感じか。なんでオリビエさん、あ、しまった、使えばよかった。なんでオーダーしてないの。オリビエさん、お任せあれ。ね、それすごい。シールド橋的なあれじゃない。でも、これが来てるからめっちゃ気になる。魔法反射じゃないもんな。クロノドライブもめっちゃ気になるね。どうしよっかな。硬直時間、ブレイクダメージだよな。でも、鉄人するのもありだな、ここで。いや、ブレイクダメージにするか。でもどっちみちクイックドローないんだっけ。クイックドローじゃない、駆動解除ないから、クロノドライブするのありだな。鉄人しよう。構えろ、防御神鉄人。うん、僕の番だね。で、クロノドライブしよっかな。うん、ちょっと選択遅くてすまぬ。ウェーイ。そっか、気絶入るんか。私の番ですね。ん、あ、今のアリサってこと。アリサあと1か。1ならほっとくか。2人じゃないし。じゃあ回復どうしよう。行きましょう、ラジカルスキーム。うん、いきます。からのアーツかな。待って待って、あ、そうだ、解析しなきゃいけない。リビングアーマーは戦ったことあって、レイジングアーマーを解析。まあ受け継ぐままでよかったな。レイジングアーマー、錬金術で生み出された魂のない鎧人形の王さ、その巨体を持ってあらゆるものを圧殺する。じゃあ錬金術でできたやつなんだ。あ、やだな。甘い、俺の番だな。うん、待って、バニッシュ来てる。待って、バニッシュ来てるな、すごい。ちょっと待って、どうするこれ。どうにもできんな。めっちゃ嫌だから、回復して、左ね、ちょっとリン君であれしましょう、エスクラしましょう。どれだ、これか。いや、いける。うん、で
影響しず我が太刀は生見えた。アリサが HP 半分ないね。今の太刀ラピオ、よし私の番ですね。リン君だけか。あれは場所的にすごいいい感じだね。回復もしたいけど攻撃もしたい。なぜならブレイクが入ってるから。クラキアイバお願い、今です。はい、いただき、いただき。そういう感じ。しかもエヴァ終わった後か。よく生きてたね。次愛と真心を君たちにやってもらう。入らないよね。一視点だったからリンク入んないんだよね。ここはじゃあ、いやでも回復 愛と真心君たちに 50% だったよね。それじゃ足りないんだよね。これ HP 回復するもんね。これもう一回重ねかけとくか。行きましょう、ラジカルスティーブ。で任せてちょうだい。ここはメルトストームを入れておこうかしら。逃がさないわ。あ、ヘブンズゲットも良かったけどちょっとリンクに遠いんだよね今だわ。誰にやる。あ、そっちね。オッケーオッケー。僕の番だね。あれ、待って待って待って、倒れてないの。じゃなくてハッピートリーが、あ、リンク入ってる。愛と真心を君たちに。ありがとう、ありがとうございます。マイ、ちょっと どうしたら、あ、てか入ってんじゃんブレイク。これは攻撃して BP 貯めようかな。使っちゃうか。40だもんね。ちょっと使ってみるか。クラキアイバお願い、今です。いただき、お任せあれ。お任せあれからの時が効く、幻が効かん。時が効くんか、微妙いな。ちょっとどんなもんか見てみよっか。行くぞ。移動してセレネ、いやーね。はい、ラポルテ入れて、はあ、私の番ね。ヘブンズギフトもらって、受け取ってみんな。で次ソウルブラーだよね。ソウルブラーがどんぐらい効くか。3000か。まあ遠くからやる分には私の番ですね。かな。ソウルブラーしかないか。セイントフォースが一人。ああ、そういう感じか。はあ。は。お任せあれ。いやー。来ないな。来ないな。安らかに生きたまえ。これが。どんぐらい効く？ああ、攻撃力だけどこんな感じなんだ。うわい。ちょっと待って、それは嫌だな。すみません、皆さん、任せてちょうだい。ナイスなんだけど、生きてて。ラビングリンクかな。行くわよ。
行くぞ。リン君のタイミングがあんま良くないんだよね。回復かなこれは。あ、いや違う、セラフィムリングしてるんだった。今どんな感じ？攻撃するか。ちょっとずれた感じで攻撃して、あ、待って、あ、リンクしてるか。ありがとう。ありがとうございます。いやー、セラビムリング様様です。早い、直線が。そっか、攻撃量が上がってるからまた痛いんか。嫌だなー。あ、ん？あ、ブレス入れてるよね。いや、まあ、あとなんだよね。これは、オーダーで、回復して、行きましょう。ラジカルスキーム！私の番ね。ね、全状態以上の、食べ物があったはずなのだが、待って、気絶だよね、これでいいか。いや、おいしいです。固まってるとダメだね、はい、結局が厚組なんだから固まらなくていいかなっていう気はするんだけど、今立て直しに忙しいね。今だ。うん。GP を稼ぎ続けられるのはありがたい。で、おっとよかった、足りる。でも自分は回復しないのか。ありがとう。ありがとう。お任せ。ほら、タイミングがすごい良くない、リンくんの。これの後に来てくれたらいいのに。もう一回ちょっと回復のやつにしようかな。だってこれ自分回復しないんだもんね、ハッピートリガーね。うん、オーダーでこれして行きましょう。ラジカルスキーム。ちょ、待って、 PP 回復いらんくない？で、ソウルブラーするか。いや、移動しようかな。移動をこの辺で。私の番ね。ジリーンすぎる、本当に気絶が嫌なんだけど。気絶解除よりかはちゃんと回復してあげた方がいいか。あ、うん、ちょっとリンク回復するか。大丈夫かな。させるか。頑張って。ありがとう。エマをとリンクするべきだったかもしれんか。でもできんもんね。アセラス、セラスしかないか。回復も兼ね、あれ？あ、ゼロ圧？マジありがたい。マジでありがたい。ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。セラスがいらんやったけんね。しょうがない。チャージします。あ、チャージ、ありがとう。ありがとう。俺の番だな。で、直前に来るんよね。やだな。でもうちょっとでブレイクだ。来た。私の番ね。そうね。ちょっと VP 貯めときたい感。私の番ですね。チャンス。いただき。いや、これはしょうがない、この攻撃は。はい。で、ずれよう、リン君一人。あー、これ当然でしてない。
僕の番だね。うん。アークス起動。行くぞ。ちょっとマジで嫌だな。使い切って。行きましょう。ラジカルスキーム。俺の番だな。で、アリスさんに持ってくか。気絶？いや。はい、地下でもありがとう。無視してよかったかもな。せっかく近づいてきてくれたからヘブンズキストをやって飛ばして、行くぞ。リンク大丈夫だから攻撃しに行こう。よし、ナイスナイス、ありがとう。 MP 貯めて、お任せあれ。愛と真心を君たちに。ありがとう、ありがとうございます。私の番ですね。アリサが駆動解除のやつがあるから、ここはメルティライズって誰が持ってんだっけ。アリサとリンくんだっけ。リンくんあったっけ。ここは移動しようかな。私の番ね。これでもし燃え尽きなさい。ファイヤー。入らなくてもなんとかなる。広いんですよね。行くぞ。広いんですな。気絶になってない。回復はいいか。違う、はい。で、エーマーがですよ。エーマーが聖熱ブレス、やるか。気絶が2になってるし。ありがとう。お任せあれ。ここでスキームやって、ラジカルスキーム回復して、僕の番だね。で、アーツのソウルブラ、あ、10パ回復。私の番ね。どうない、燃え尽きなさい。ファイヤー。マキアスどう使うかな。ちょっとマキアス出してる余裕はないな。で、CP0 来てる。ちょっと待って。使うわ、ここで。あ、でも、あ、待って。あ、そうか。ちょっと待って。まあ、これって、どうなるんだろうね。迷宮止水。どうなるの？我が立場せい。見えた。はい。やった。よし、これで大丈夫だ。11000。いや、もうグッダグダ。信じられない、グッダグダだった。あー、ミュールティーライズこれについてんのね。レベル5より上あるんか。ピンチの時に CP200 になるのいいね。何気にレベル4になった。あ、防御さん、へえ。アダマチールドとかね、よかったかもね。やったぞ。ごめん、マキアス使う余裕なくって。はあ、うん、なんとかなったけど。はい、うん、はい。これすぐにっていう感じなの。屋上の先にさ、あれがあるんかね、回復装置があるんかね。なんでここ光ってんの、たまたま。いや、ちょっとこれは、BP と CP 貯めたい。
CP? あれ?なんで CP 溜まったの、リン君。そういう仕様?レベルアップしたら CP 上がるとかあったっけ?違うよね。え?ん?間違えた?こっち?ん?あ、こっちから来たんか。なるほど。CP と BP を貯めてきたい。絶対にないと困ると思うんですよね。まあ、それは次の、ね、ストーリーは次のパートになるかな。とりあえずは、貯めましょう。レベルも上がるかもしれないから。このまま、録画しながらやるね。リン君は大丈夫だから、絶対 BP 貯めないもん、これ。今だ。貯めるよ。いただき。へ。逃がさないわ。ベルトスタート。今だわ。よっしゃ。続きます。お任せあれ。お任せあれ。遅い遅い。チャンスだ。いやまさか幻が。60% だったっけ、ね、あーまあ効かんかったね。はぁ、あ、まい。効くだ。わぁ私の番ね。逃がさないわ。めっちゃ CP 使うやん今だわ。続きます。それ。行くぞ。ウルティライズをかけて。死んじゃうよね。おやすみ。子猫ちゃんたち。聞けたー。聞けたー。おやすみ子猫ちゃんたち聞けたー。嬉しい。最初にメルティライズかければいいのか。リン君とエマ。それ。どうだい。それ。それ。それ。あれはやだな。この子たち。いいですね。今の2匹入った。アメリティライズかけよう。はあ。いや。だっけ？アマピアスは大丈夫だよね。ちょっと見てみよう。大丈夫。エクスクルセイド。あ。ガリオンフォード。私の番ですね。アークス駆動。行くぞ。クゼだ。いただき。これでなんかいけそうな気がする。ナイスじゃん。止める。止めるじゃない、飛ばす。チャージします。チャージ OK。ありがとう。いいねいいね。あ、飛ばす。私の番ね。ゲッ。チャンスよ。続けてきます、うん、俺の番だな。あがれ今だ。いただき。状態異常なってる。なってる。任せてちょうだい。アークス駆動。ああ、あ、しまった。止めればよかった何してくるんだろう。いやー駆動。ベノムフレイム大丈夫か。大丈夫だね。俺の番だな。こうかな。聞くだ。よし。いや。院長があれだし、リン君あれなんだけど大丈夫かな。あ、まだあれだ。死んでなかった。それ。
任せてちょうだい。それ。あそこにゼピスあるの嫌だな。俺の番だな。せ。あ。どうだい。これはティアラっぽいな。私の番ですね。え、何？え、どういうこと？生まれたの？え、突然？え、今の何？え、何今の？え、分かってないんだけど。はあ。え？私の番ね。私今寝てた。行くわよ。いや、ふいって出てきたよね。聞くだ。くせだ。いただき。僕の番だね。ADF が下がるか。これ何が効くの？いやそれ。俺の番だな。はっ。崩れた。いただき。や。おい。チャージします。ありがとう。よっしゃみんな大丈夫？なんか無駄に時間かかったけどもいい感じだね。いい感じ。やりました。よし、じゃあ急いで帰ろう。わかないうちにふにゃふにゃ道が違った。こっちね。じゃあ次回どうだい？どうだい？上に上がりたいと思います。見てくださってありがとうございました。どうだい？さあ上げていこうか。